こんにちは、隙間のリリーです。メレを読むためのハワイ語ミニ講座第12回目です。よろしくお願いします。って感じかもしれないんですけれど、今日は定冠詞とは限らないけについてお話ししたいと思います。その前に、もう皆さんだいぶ慣れてこられてるかなと思うんですけれど、定冠詞の復習から今日は始めたいと思います。定冠詞、ハワイ語の定冠詞というと、かとけがあって、多くはかがつくんですけれど、けえあおで始まる言葉にはけがつくという大まかなルールがあります。例えばお花だったらカプアでかがつくんですね。で A で始まるアロハ、愛であるとか愛することっていう、同名詞的なこと意味で使われる場合もありますけど、 A で始まる場合はケアロハとかではなくけがつく。このアロハが愛するという動詞であったり、この場合はけがついて定冠詞がついているので愛することっていう同名詞的な意味ですけれど、愛という名詞とである場愛という名詞であったり愛するという動詞であったりする、そういう言葉があるっていうこともちょっと頭に入れていただいて、この「け」が定冠詞とは限らない場合を次見ていきたいと思います。取り上げたいのはこの「うわ」です。まず取り上げたいのは「うわ」です。「うわ」というとよく出てきますよね、ハワイ語のメネにも。雨の意味ですけれど、雨という意味では「かうわ」と定冠詞「か」がつきます。なのですが、この雨っていう名詞を、雨という言葉は雨が降るという動詞としても使われるんですね。そして今起こりつつあること、今雨降ってる、今雨降り出したみたいなことを言いたいときに、け動詞ねいというこの言い方が使われるんですね。それでけうわねいというと、今雨が降ってるという意味になるんです。この場合はかではなくけが使われる。でこのけは動詞うわについている言葉で定冠詞ではないんですね。ここで思い出していただきたいんですけど、定冠詞は名詞につく。で雨という意味でうわが使われる時は定冠詞かがつくんですけれど、動詞としてうわが使われる時にはけが使われる時があるんですね。け動詞ねい、このねいに今ここという意味があるので、けうわねいで雨が降っているという意味になります。もう一つこのけ動詞ねいが使われる例を挙げておきたいと思います。けかりねやう、これはけかりねやうっていうハワイアンウェディングソングっていう歌がありますよね。タイトルにもなってるフレーズですけれど、会う、私はカリが待つですね。でけかりねいで待っています、今待っています、私は今待っています、愛する人が今ここに現れるのを待っています、結ばれる時を待っているって、そういう意味合いですけれど、けうわねい、雨降っている、けかりねい、今待っている、この定冠詞ではないけの使い方、ぜひ覚えていただきたいと思います。で次にこの今起こりつつあるっていう時に使われるけ動詞ねいとは違うけの使い方をご紹介したいと思います。先ほどはけ
と形動詞ネイとネイと一緒に使われたので今ここに起こりつつあるっていうことだったんですけれど、今度は形だけです。形が動詞につくんですね。条件を表したり、英語で言うと if 何々であればとか、もう一つ時、何々するときに、英語だと when 何々って続くようなフレーズですね。こういったことを表す形があります。これはカウルベヒオケ会の歌詞から取ってきました。最初のこれは1番の初めのところの歌詞ですね。ヘホヘのゲイケアク、ヘホヘのなんて愛すべき風景が光景が広がっているんでしょうっていう、こう風景にこう海が広がっている、海辺の風景にこう海が広がっているとか、こう海原がこう見渡せる景色を見て感動している、なんて素晴らしいでしょうっていう歌詞ですけれど、ケイケアクっていうのはこれ息は見るですね。悪は話してからこう広がっていくからこう大海原を見渡している感じなんですけど、こう見渡す時には見渡してみるとっていう、そういう感じなんですね。なのでこう見渡してみるとなんて美しいっていう、なんて素晴らしいんでしょうこの景色って感じですね。見る時に見てみるととか条件ですね。見る時にはっていう、そういう意味合いで使われている形です。もう一つカウルベヒオケ会から歌詞フレーズを持ってきました。ベライから太陽で暑いわよ、どうすると暑いのか、ゲヘヒね、ゲヘヒあえ、ヘヒがこうステップをこう進める、足を踏み入れるって感じなんですけど、あえは前回ご説明しましたね。こう少し未来を表すので、こう次にってこう一つずつこう足を踏み入れる感じがこのあえになります。なのでゲヘヒあえっていうと、こう足を踏み入れたりすると砂が熱くなってていいから、太陽で熱くなってて大変なことになるわよっていう、そういう意味合いですね。このヘヒも H ですから、もし定冠詞がつくとするとカだし、イケもかイケなんですね。かイケなとか、見ることっていう意味であればかがつくんです。なのでこの形は動詞イケについてる。こちらもヘヒアエっていう動詞についてる形なんですね。こんな風にこの形は動詞に意味を添えている言葉と言えると思うんですけれど、同じように動詞に意味を添える言葉もう少しいくつかご紹介したいと思います。まずこれは復習になりますけれど、第7回目でご紹介しています。絵のこれから感っていうお話をしたんですけど、この絵もこれから感を動詞に添えるっていう添える言葉なので、動詞に意味を添える言葉の一つなんですね。先ほどの形と同じで復習になりますが、ご説明しますと、エヘレオエ、あなたに対してヘレ行きなさいとこう命令している、今から行きなさいという、これもあなたに対するこれから感なんですね。エヘレ会う、行きます、会う私なので私が行きます、私がこれから行きますなんで、こう会う私の意思を表しています。エヘレ会う、今から行くところです。この絵もやっぱりこれから感で、アナに持続の意味、ずっと続いてるっていう意味があるので、今行くところですとか、ちょうど行き始めてる、行く途中であるとか、これから行きますよという未来であったり、そういう意味合いを動詞に付け加える絵でした。第7回目に
でお話ししてますので、まだご覧になってない方はぜひ見ていただけたらいいなと思います。もう少し動詞に身を添えることをご紹介します。これもカウルベヒオケ会から持ってきたフレーズなんですけれど、マイマナオヘポの経緯や、ヘポの経緯やっていうのは、経緯やがこれ、ヘポのは正しいことなので、これは正しいことですっていう意味なんですけど、でマナオが思う考えるですね。でマイがしてはいけませんと、こうドーンと何々ってこう否定の命令文って英語なんかだと言われる言い方になりますけど、マナオにこうマイがつくと考えてはいけない、そんな風に思ってはいけないって言ってるんですね。これどういうふうに思ってはいけないかがこれですね。これが正しいこと、これは正しいことであると思ってはいけないと、こんなことしちゃダメよみたいな、そんな歌詞が出てくるんですよね。カウルベヒオケが前はしてはいけませんと否定の命令文を作る言葉です。もう一つ、これはヘウイに出てくるフレーズですけれど、のねっていうのがふざけるとかからかうとかいう意味なんですね。それに前がつくとマイのね、マイのねってこう2回言ってるんですけど、からかわないでよって、なんかこうなんかね、こう嫌なことをしてくる相手に対してもうやめてみたいな感じですよね。でこのフレーズはマイのねマイのねで後ろのところにもう一回前が来てる、ちょっとややこしいんですけど、これは前のね前なんですね。前のね前をあなたに対して前のね前って言ってるんですけど、前のねがのね、ふざけないでなんですけど、前のね前のこっちの前は何かというと、前回お話しした方向詞の前なんですね。方向詞の前は私の方向に向かってくるっていう意味でしたね。なのでこっち前のね前のね前応援にはあなたしかいなくって、やめてって言ってる私がいないんですけど、この方向詞の前があることで私が言ってるっていうことが分かる、そういう言葉なんですけれど、位置が重要です。動詞のねに意味を添える前は動詞の前に来ます。こっちもそうですね、動詞の前に置いてます。そして方向詞の前は動詞の後ろに来ています。同じ言葉でもこうやって位置が違うと意味合いが違ってくる、位置が変わると働きが変わるっていうのもハワイ語の特徴なんですね。今日もたくさんお話ししましたけれど、動詞に意味を添える言葉は動詞の前に置かれます。この前で大丈夫ですよね。後ろに来る方向詞は後ろに来る、意味を添える言葉は前に来る。意味を添える言葉という意味で言えば、定冠詞のかとかけも名詞の前について名詞ですよっていう印をしているという意味では、意味を添えてるっていうふうにも言えるかもしれませんけど、位置が重要であるということをぜひ確認していただけたらいいなと思います。メデで学ぶ、メデを読むためのハワイ語耳講座第12回目終わります。